ということで、今日は春のお宅さん制服新縛り編、イエーイ、はい、はい、ということで、先月も春のさん制服出させていただいたと思うんですけど、そうですね、今回は新縛りということで、今回も全部で6色のコーデを組んでみました。はい、おすすめのコーデばっかりなので、最後まで見ていただけたらなと思います。はい、それではレッツラゴー。はい、ということで1コーデ目はホワイト担当の方、この前の動画のコメントで、ホワイト担当なんですけど可愛らしい系着れませんっていう方がいらっしゃったので、これは私の出番かなと思って。確かにおしゃれお姉さんやな。真っ白じゃないっていうのがポイント。あー、なるほどね、色はね。はい、この肩掛けしてるこれですね。強いて言うならもうちょっとクリーム味が強い方が良かったかなと。あー、まあね、着るとね、手がこうなってるんよ。腕まくりスタイルでもこれはもう腕まくりスタイルしかできません。外してみたんやけど、折れたまんまなんよ。はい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 、だからこうやって着ることおすすめやねんけど、中のインナーの服紹介したいんですけれども、いいシアーのねシャツといったらふなちゃんかなっていう。大好きだよね。これはすごいいいです。ちょっと丈短めなんですけど、ギリギリもできるっていう感じで、春に着るのもちょうどよくって、はいはいはい、肌見せ難しいよっていう方でも、まあ、難易度低めかなっていうふうに思います。ちょっと寒いので肩掛けさせてもらいます。ね、すいません、すいません。今回の一押しがこのパンツ。あー、いやと思って綺麗やもんな形。なんかさ、カジュアルめでもいけるし、綺麗めでも着れるみたいな。これはもうホワイトじゃなくってちょっとクリームっぽい感じ、フリンジっぽくなってて、この先も見て、ほんまや、そう、もうめっちゃ可愛いの。でかかったから船で後ろちょっと止めてんねんけど、あー、じゃあベルトとか、ベルトをしたいなっていうところではありましたね。うん、はい、ね、カバン、はい、これめっちゃ高見えじゃない？これさ、ほんまにいいと思う。めっちゃ可愛いな。可愛い。可愛いよな。なんかこれを黒もあってんけど、あえて茶色にするっていうのがちょっと春っぽくて。あ、そうですね。まあ、全部白やったらちょっとこうなんていうの、タランってしちゃう感じ？馴染むもんな。これ茶色でちょっと締めますみたいな。アクセサリーなんですけど、はい、まあ、ホワイト担当ということで、このピアスも指輪もめっちゃ可愛い。ちょっとシェルっぽい感じ。ここでも白を出していきます。パールはちょっと女の子らしくなりすぎるよっていう時に、この柿みたいな。小物で、ちょっとおしゃれさもアップしてみようっていうコーデでした。かわいいです。かわいいですよね。ありがとうございます。以上です。はい、はい、でこちらはメンカラブルーのお宅のコーデです。おー、なるほどね。コーデです。はいはいはい、はい、ブルーって感じしません？うん、しますよ、しますよ。そうだよね。で、今回のポイントはなんといってもこのカーディガン、めっちゃかわいない？めっちゃチャイナ。そうやな。だからこれ立証って持ってんのがやっぱ中国系のお宅の方も多いじゃないですか。はいはいはい、はい、シュンベイさんはブルーじゃないけど、こっち系も絶対可愛い。確かに確かに。だからチャイナ系の推しの子とか、はいはいはい、はい、可愛いと思うの。めっちゃいい。推しの母国に寄り添う感じ。スタイルブルーやけど、なんていうの、わかる。確かに青ってさ、着にくいやん。そう、なんかパッキリ青も着にくいし、なんか水色も着にくいっていう子はこういうやつ。確かに。え、めっちゃいいこれ。このズボンは前買いました。あー、もうお気に入りのね。これね、ウエスト調整できますから、これリサめっちゃお気に入り。このバッカーチー、それやっぱこの形いいな、これが、このここがね、取り外しできますから、なんということでしょうか。あー、そのこれなしでも、そうそうそう、ちょっとお姉さんっぽく、はいはいはい、もしもあったらちょっとなんかガチャガチャ系、はいはいはい、使えますし、ビヨーンって伸びるタイプのやつ、肩掛けみたいな、いきますし、なんやろ、絶妙にいろいろ入る。あ、確かに。ペットボトルも頑張って意外に大きめよな。そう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 、シューズ、え、かわいい、めっちゃかわいいな、厚底で、身長も漏れますし、でも歩いても全然痛くない。ただリソのサイズが 23.5 やけど、このサイズちょっとでかかったからワンサイズちっちゃめでもへー、ほいほいほい。とネックレス、2連風になってるネックレスで、こういうの流行ってるじゃないですか。流行ってるな。これもすっごい安かったで、シーン見どころなんて言ったって。ほんでからですね、このね、指は自分でこうちょっとピヨンって曲げたら指の形に合いますから。以上ですか。はい、チャイナ系におすすめ。はい、ということでピンクなのかグレーなのかどっちでも大丈夫コーデです。いいですね、可愛いです。なんかマシュマロみたい。こっち見たら、あ、ピンクマンかなみたいな。ロールパンダちゃんっていうね、マジであるすごい。どっちもいけちゃうみたいな。このカーディガンですね、またカーディガンかよっていう感じなんですけど、なんかいろいろ出てんの。ここハートもすごいよ、これも祭りやと思ってますからね。これも開けても切れますけど、まあ、どうした方が可愛いかな。でも愛知たやなかもな。しか
カート。このこういう感じで合わせるのが可愛いよね。だから制服チックの着方やな。そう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 、でグレーやからな、いい感じも、グレーも合いますから、でもさっきの靴これ変わってませんけどね、可愛い、合いますから。これ前買ったやつ、何もなかったらちょっとなボヨンって見えますね。確かに確かに、入れてもらった方が可愛いかな。これはやな、可愛いに振り切ったな。そう、可愛い系コーデです。いいな。はい、ということで4コーデ目はオレンジなのかグリーンなのかコーデです。どっちとも言えますからね。何系これって、何のイメージはスタネフ。あ、でもほんまにそう、ブランドのイメージ的には一応オレンジを基調として行ったとして、まずこのカーデガンめっちゃ可愛い。ほらな、ショートだけ着んの結構苦手なタイプやねんけど、そうなんや。そうだけど、これはあのシーンさん特有のもうバチ短いやみたいな感じになってて、ここでもちょっとグリーンっぽいね色味が入ってて、前回ね結構パッキリオレンジだったと思うんですけど、こっちやってまだ女の子っぽい子でもいけんちゃうかな、ごめん書きながら喋ってごめんっていう感じですね。この中に着たインナーなんですけど、この首骨ここで、いや可愛い、あ、めっちゃ可愛い。中身ね、もう普通のキャミでもいいんやけど、こういうちょっとデザインがあるのを重ねてもらうことによってこだわってあるんかな、これも白じゃなくてこうクリーム色っていうのが船的なポイント。確かにな、この春めっちゃみんな履いてるやんっていうこの何カーゴパンツ、はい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 、これめっちゃ使いやすいし、まあちょっと生地は薄めやから、あの下着はあの船が大好きなあのシームレス系を履いてもらうのをおすすめするんやけど、この合わせがまた可愛いと思いますね。でところどころこれね、黒でちょっと締めてもらってっていうのがポイントのコーデになってます。これ二連好きで、あのうちらが大好きなモトフ、あ、大好きモトフ、やっぱさちょっとお高く見えるような、そうやね。でもなそんな値段見るの、そうね、高のいいやろ、もう1000円いくかいかんかぐらいのやつが多いから、え、めっちゃおすすめ。オレンジなのかグリーンなのか、いいコーデでした。イエーイ。はい、ということで5コーデ目はもうご覧の通りブラック担当の方におすすめしたいコーデです。季節は春じゃないですか、はいはいはい、やっぱり電子クレート重くなっちゃうじゃないですか、はいはいはい、ということでもうまたまたふなちゃん大好物のこちらシースルーです。かわいいです。ここはちゃんと黒やねんや、でここからシースルーなんよ、はいはいはい、これもさっきのやつと同様まだチャレンジしやすいかなみたいな、うん、これほな M サイズにしていけば、はいはい、いい感じにこうゆるっと感もあって、あの袖もええもんな、そうインナーってよりトップス感が出ていいかなって思いますね、うんはいはい、でこのパンツ皆さん、はい、あの大好きなモトフまたモトフですか、はいはい大好きですよね、やっぱりモトフすごい、このベルトがついてるんですよ、ついてんやそれ、そうだからもう嫌でもここでワンポイントつけれるみたいな、おーかわいいやん、ちょっとこの穴が、はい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 、何幅がさ、なんていうの、こう大きくてさ、止めてる意味は正直ない。じゃらら、後ろにリボンは珍しい。珍しいやろ、こんな。すごい珍しい。で、うん、でもこれシュシュになってまして、へえー、そうね。リボンの形になってね。だからビッてつけるだけ。珍しいでええねんな。ちょっと女の子らしく行きたいっていう時に、うん、このちょっと下目でなんかローブ。ああ、可愛いな。でやることでもちょっとワンポイントみたいな感じで、うんうん、で全身黒でカバンだけさっきと一緒にブラウンを入れるっていう感じで、で靴は、うん、これ前に買ってんけど、なんか見えるっぽい、でもちょっと見てわかる？でかいね。可愛いからかなみたいな、まあこういう感じでちょっと足も見えたらさ抜け感みたいな。私ひなたの女ですっていう感じで、まあ歩み寄れる、歩み寄ってくるな、可愛いなそら。はい、ということで面から白も黒も決めれなかったので、どっちもどっちもっていうか、まあ黒ひなたのひなたくん、おいおいおい、私白っぽい人生を話して、またひなたくん、そうですね、可愛い、あのこの何ですか、ブラウス、うん、めっちゃ可愛い、え、これさ、お花？そう、お花、こういうトップス今すっごい人気じゃないですか、真っ白とかでも可愛いって、可愛いけど、やっぱ周りとさ、確かに大量発生してるもんな、今せやね、せやね、で、このちっちゃい黒いのがな、散り回る、可愛い、可愛い、これほんでリボンの形もすごい綺麗に、思った、しっかりしてるよな、ちゃんと、そうそうそう、すごい薄いんでね、まあ、確かにちょっと透けてるもんな、せやな、じゃあちょっともうちょい着込んだ方がいいかな、ライブ行く時はな、ほんまに寒いからさ、あんね、ちょっと、え、めっちゃ可愛い、やばい、これやるやんな、見たことあるもん、値段しますやろな、ぐらいするけど、うん、でもめっちゃ可愛いな、しっかりした作りやねんな、うん、でベルト備え付けのやつやわ、一緒のタイプ、うんうんうん、ね、このさ後ろと前の長さちゃうの分かる、ほんまやちょ後ろ見て、いやほんまや、長いんや、前は短い、可愛い、めっちゃ可愛い。
可愛いな、うん、これこれ前に買った靴ね、靴、はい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 、お姉さん系やからな、うんうんうん、ちょっとベージュっぽい感じで合わせてます、可愛い可愛い、なんかまあ何でしたっけこういうスタイル、キルティング、うん、キルティング、うん、でもあのあんまり物は入りませんけどね、うんまあ、なんでこれリボン、なんか自分で結ぶタイプやねんけど、これ後ろ入って、めっちゃ安かったから、あ、二色セットなんや、うん、お姉さん系におすすめやわこれかな、っていう感じで綺麗め、うん、可愛い綺麗めやな、はい、いかがだったでしょうか、ぜひあの皆様もちょっと 春現場増えたじゃないですか、どうしようかなってね、なんで春方がいらっしゃったのならば、うん、ぜひねあのこちらクーポンコードもまた出ておりますので、そうなんです、はい、お安くお買い求めいただいて、はい、春ね現場たくさん行っていただきたいなと思います、普通にも使えるから、そう、私服で絶対行けるから、そう、行けるから、そう、皆さん参考にしていただけたらなと思います、はいはい、という感じで今日はこの辺で終わりたいと思います、チャンネル登録、高評価、無断点数お願いします、それでは最後、一本締め、せーの、現場があると潤うぞ、ワクワクランランサーガー、パリ、ハワイ、タラ、サイタラ、ユガガゴヒナ、キワキセワラ